さあ、ということで、伸びていた男旅、いよいよ始めようと思っておりますが、今が、6月23日火曜日、朝の3時43分です。今から一路、愛知県名古屋市の天白区に向かって、行きたいと思います。道中、ね、雨もどうにか止みましたが、安全運転で行きたいと思います。まだまだね、このキャンピングカーにも、ハイエースにも慣れていないので、まだこの1ヶ月間はいろいろあると思いますが、とにかく最後まで無事に終えられるように頑張っていきたいと思います。それでは原田敦の男旅2020、今度は車で日本一周始まります。大丈夫、この足で歩いて行けるから、僕は一人じゃない。沼津にやってきたよ。おー、綺麗。駿河湾だ。やっと雨が止んだよ。でもまだまだ山の方はくぐもっておりますが、いいね、抜けが。やっぱ静岡いいね。あー、静岡も住んでみたいな。すごーい、広がってまーす。下は茶畑だね、あれね。さあ、名古屋へゴー。さあ、6月23日、男旅2020始まりました。まずは今愛知県、名古屋市の天白区に来てます。今日はね、加藤電機さん、スポンサーになっていただいている加藤電機さんの、セキュリティシステム、ホーネットをつけに来て、います。施工を今日はこのセキュリティラウンジさんで、セキュリティラウンジ名古屋さんでしてもらってます。これが今旅初日の一発目の、工程です。この足で歩いて行けるから、僕は一人じゃない。後ろで母が蚊帳で寝てます。そして父は犬を、ゆきちゃんを抱いてます。はい、というわけで今日は私がステーキを家族に振る舞いたいと思います。あとは天気が持ってくれればいいんだけど。それでは後ほど気づいているけど認めたくない。匂いにつられてカメラを回してしまう。香辛料の匂いがすごいね、美味しい匂いが。やっぱりいろんなのかかってるから。今日はいろんなことを覚えたね。
今日はいろんなことを教えてもらったね。明日になると忘れてるかもしれんけど。豆腐屋さんの懐かしい音も聞こえてきた、うん、東京も豆腐屋さん売りに来る？あ、そう。このカメラでどのぐらい撮れるわけ？あ、そんなに手で持ってて手ぶれしないの？ジンバルって上の首が勝手に揺れてくれて取れないの。おー、そうか。負けました。はい、ね、綺麗にほら、やってみてください。はい、揺れましたね。おい、リアムレアぐらいだと思います。おいしそうです。はい、この鳥さんを、うん、はい、幅っていうんか、それはいろいろあるの？だいたいそれ？お肉のドアップ。よし、斜めに入れてあげます。はい、ちょっとお肉の切り方、うん、斜めにね、ちょっとね、でも薄かったのよ、今日赤いとこもあるからいい、うんうん、あのね、もうちょっと、うん、あの分厚い肉をいつもやるんですよ。あ、そっか。そうすると外が焼けてて中がちょっと赤いぐらいのが、うん、基本的に牛は、うん、あの内臓以外はあの表面に菌がいないから、あ、はいはい、あの表面がしっかり焼いてやれれば、うん、しっかり大丈夫です、うん、ん、あ、蒸らし用の水を、それが皆様お食べください。僕は一人じゃない。